皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。趣味を何でもむしゃむしゃ DJ 石川です。今回のゲストは現役のアイドルさんです。どんな趣味が聞けるのでしょうか。もったいぶらずに行きましょう。それでは今日も召し上がれ。本日のゲストはゆりつんさんです。お願いします。よろしくお願いします。早速なんですが、自己紹介お願いできますでしょうか。はい、はい、神奈川県川崎市在住のセルフプロデュースアイドル運営兼メンバーとして活動しているゆりつんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ゆりつんさんはツイッターをフォローしていただいてて、フォロワーの方の中からお話聞いてみたいなって思う人にちょっと DM してみようと思って、はい、ゆりつんさんのプロフィールがこれはどういうことだろうと思ってお話聞いてみたいなって思って、はい、ね、僕から声かけさせていただいたっていう形なんですけど、はい、いっぱい書いてありますよね。そうですね、はい、自分のライブ活動のことと、うん、あと多趣味なので、はい、それを全部載せてプロフィールが結構今カオスになっていますね。ね、すごい現役のアイドルでいらっしゃって、はい、なおかつホームページの方を拝見すると、はい、作詞もやられてアイドル運営、ライブ裏方で音大大学院卒で、さらになんか政党の党首でもあるんですよね。私が家の中で家族向けに壁新聞というものをやっていて、はい、でゆり党新聞っていうものを作ってるんですけども、うん、それをツイッターに載せた時に結構反響があったので、うん、最近はその自分の父親に取材した内容とか、私が絵と文字が下手なので逆にそれを活かした新聞作りというのをやっていて、ツイッターに貼り続けているっていう活動ですね。めちゃくちゃ面白い活動してますね。小学校の時に、うんうん、学校で新聞を書こうみたいな手書き新聞の授業があって、うんうん、それが楽しかったので未だにやっているっていうのが、はい、すごいですね。キャリアはもう10年以上そうですね、新聞記者でもある。今26歳なんですけど、うん、まだやっているので、多分同世代でやってる人いないだろうなっていうそうですね、聞いたことはないですね。結構でも父親がノリノリで取材を受けてくるので、うん、はい、父親も自分をツイッターで褒めてもらいたいがために今月あるか取材とか聞いてくるんで最近はもうノリノリですね。いいですね、ノリノリですね。こんだけ今デジタルで、僕もそうですけどラジオをやってたりとか、はい、ゆりつんさんも YouTube で配信してるものがあったりとかする中で、うん、あえて手書きっていうのもいいですね。そうなんですよ、うん、そのあったかさみたいなものを発信したいなと思ってやってます、うん、はい、いや素晴らしい活動ですね。ありがとうございます。ね、今回の投稿の近くでリツイートさせていただいて、はい、これだよっていうのはね紹介したいなと思います。はい、うん、ありがとうございます。そんな多趣味なゆりつんさんが、はい、今回この趣味を紹介していただくラジオでご紹介していただける趣味は何でしょうか。はい、大きく分けると2つあるんですけども、うん、一つはライブハウスに足を運んで生でバンドやアイドルのライブを自分自身でも見に行くこと、はい、ともう一つは小学校の時から大好きなさくらももこさんの作品の魅力を話せたらなと思います、うん、はい、そうですね、これ2回に分けて聞きたいかなっていうぐらいですね。2つあります、はい、どっちにしようかな。ご自身もやっているので、はい、今日はライブの話をお伺いしてみてもいいですか。はい、じゃあ、うん、さくらももこ作品については私がインスタグラムの方で、はい、今投稿を続けていますので、はい、グッズとか作品で気になる方がいたら DM くださいということで、はい、可愛い写真いっぱい上がってましたもんね。グッズがもう可愛すぎて載せてるので、うん、じゃあバンドの趣味とかですかね。はい、どういうバンドのライブに行くんですか。私が一番最初に行き始めて今も引き続き行き続けているバンドはメジャーで、うん、ウーバーワールドさんですね、はい、うんうん、中学校1年生の時にファンクラブに入ってから生で見に行くようになって、はい、うん、でそのウーバーワールドを見ていくとだんだんその周りに音楽好きの友達も増えてくるので、うん、いろいろなバンドを知るようになったりとか、うんう
やっぱりその地下アイドルブームっていうのが出てきたのが中学校3年から高校1年ぐらいの時なんですけど、うん、AKB さんがブレイクをして、で AKB よりももっと近く会えるっていうライブハウスで会える距離感のアイドルが誕生し続けた時に、うん、ちょうどそのバンドの追っかけをやっていたりしたので、それがバンド好き友達との輪の広がりの時期と重なっていて、うん、私は小中高って女子校で生活していたので、うん、どうしても周りに地下アイドルになることのも続々と現れてきて、そういうもんなんですか。なんであまりバンドばっかり追っかけて、バンド生活で今後自分もバンド組んでいくのかなというビジョンがあったんですけども、うん、やっぱり気づいたら周りに地下アイドルが多いので、どっぷり深く関わっているという、ちょっと面白展開ですね。今じゃあ、アイドルが好きでバンドもやってとかっていうのではなく、まず入り口はバンドだった。バンドでしたね、はい。しかもウーバーワールドみたいにゴリゴリもうロックバンド。そうですね、結構私は変わってる入り口なんですけど、ウーバーワールドを生で見たいと思って見に行って、はい、うん、でウーバーワールドのライブ中に、うん、代々木第一体育館とかに見に行っていたんですけど、はい、ステージの近くで動いてるスタッフさんに結構目がいて、でこうやって大きなバンドがライブするためには裏で運営さんとかスタッフさんが動いてるんだということを学んで、うん、そのライブを見た日から私はもうライブの世界に憧れを持っていたので、20歳の時にはバンドをやっていたんですけど、うん、バンドを抜けさせてもらうということがありまして、はい、ちょっとまあそこはいろいろあったんですけど、うん、バンドを抜けた後にせっかく女の子だしライブハウスが好きなら、うん、こういうところでアルバイトしてみないって、地下アイドルのイベントとか事務所を紹介していただいて、はい、でそこで地下アイドルの子たちと触れ合うようになってからは、うん、結構地下アイドルも近しい存在になってきて、そういえば女子校の時にメンバーになった子とかいたなと思って連絡取ったらまだ活動していて、うん、ライブハウスで再会したりとか、はい、なので自然に私も地下アイドルは見に行くようになりましたね、うん、ライブをプライベートでも。なるほど、はい、バンドから入ってライブとかアイドルの運営側に入って見に行くようになって、はいはい、最終的にステージに上がるようになったってことですか。そうですね、結構経歴は変わってるかもっていう自分で感覚はありますね。はい、なんかたまに指原さんとかそうなのかな、はい、アイドルをやっていて、まあ、ちょっとこう現役を退いてプロデュースをするみたいなパターンとかはなんか見たことがある気がするんですけど、逆なんですよね。私は逆、珍しいですよね。運営側を経験してから、うん、インターネット上でセルフプロデュースで活動しませんかっていうオーディション情報を見て参加したっていう経緯が、はい、うん、あるので、うんうん、今はセルフプロデュースのグループなんですよね、うん、そうですね、うん、で、はい、最初はどこかそのプロデューサーがいるグループに最初所属してたんですか。グループでの活動は私今のグループが初めてで、うんうん、その前はソロで DJ イベントに出たりとか、うん、2人組でちょっと DJ ユニットみたいな形で出させてもらったりとかはしていたんですけど、うんうん、正式なアイドル活動ではなかったのでこのグループが初で、それより前はまあがっつりマネージャーやっていたり、うん、ライブ制作していたりでしたね、うんうん、すごいですね。一つ質問するたびに新しいキーワードが DJ とかマネージャーとかが出てくる、うん、深いですね、ゆりつんさん。そうですね、一般企業での就活とかをするタイミングがもうなかったぐらいにはずっとライブハウスにいたなっていう、うん、ありますね。そうですね、いる場所、うん、座標はライブハウスっていうところが変わらないっていう感じですね。ずっとそうですね。でたまに運がいいと横浜アリーナの現場スタッフやらせてもらったりとかはするんですけど、基本的にはもう大きくてゼップかなぐらいの、普段はライブハウスで主に出演しているか、うん、出演するアイドルさんのスタッフで行くか、ライブの主催側として制作スタッフとしているかみたいな感じそんな選択肢普通ないですよねそれで休みの日にはバンドを見に行くんですけど、そのウーバーワールドってもう大きすぎる大手メジャーグループなので、うん、はい、まあ、当選したりフェスのチケットが取れたら行くぐらいに今なっていて、うん
なので普段もっと距離の近いところでインディーズのライブすごい見てますね、はい、休みの日はライブハウスにライブ見に行くしっていう、もう本当にオンもオフもライブハウスみたいな、ライブハウスに住んでると言っても過言ではないぐらいたまに思いますね、自分でも住んでるじゃんっていうすごいな。さすがにウーバーワールドのスタッフをやったりすることはない、はい、あの目指していた人はいたんですけど、うん、周りのウーバーファンでまずソニーミュージックに入るという登竜門をこなさないといけないんです。なるほどね、そうですよね、はい、でも実際にあの私がフェスのスタッフで入っていた時に、うん、すごくたまたま運よくお会いすることはできて、ボーカルのメンバーさん、うんうんうん、その時にちょっと自分のお話とかさせていただいたんですけど、はい、まあ、そういうちょっと運のいいラッキー事件もあったりして、うん、頑張ろうって再度思えたりはしましたね。それどのアイドルやどのバンドを好きな人も一度は思い描く夢のシチュエーションのやつですよね、うん、夢のシチュエーションでしたねあれは、うん、わあすごい、そんな夢も叶えてるんですね、はい、一回ちょっとお話しさせていただいて、うんうん、なるほど。じゃあゆりつんさんはそのライブハウスをもういろんな角度から満喫し倒して、そうですね、うん、でそのライブハウスを魅力として、まあ、趣味と思って活動されてるんですね、うん、はい、なんか表でも裏でもずっとライブのこと考えているってことですかね、うんはい、うん、ライブのこと全部知ってる人だまあでも結構多趣味なので、うんうん、ライブハウスに自分が行きたいライブがたまたまない日とかはアニメを見たりとか、あとまあライブハウスでバンドマンの人が着てるようなロックのアパレルとかも好きで、ちょっとバイトしたりもしてたので、アパレルで服買いに行ったりしたりとか、でも最終的には帰り道にちょっとロックバーに寄っちゃったりするので、やっぱり音楽好きなんだなって、はい、そうですね、うん、もう呼吸に近い酸素に近いぐらい音楽を摂取してるんですねそうですね、うん、これ難しい質問なのかもしれないんですけど、はい、スタッフとしてやっている時、はい、お客さんとして見に行っている時、ステージに上がっている時、はい、まあ、プロデューサー的な観点で見ている時で、はい、どこが一番ご自身は楽しいですか？一番楽しいで言うと、まあ、あの自分の生きがいというところからすると、自分がライブに立っている瞬間かなっていうのは思いますね、うん、あ、じゃあ多分聞いてくださってるリスナーの方とかも、まあ、ライブを見たことがあるっていう方は多いんじゃないかなと思うんですけど、うん、はい、立ったことがあるって方はまあ少ないんじゃないかなと思うんですね、はい、ライブって見に行くだけですごくテンション上がるし、今までのなんかプライベートのストレスだったりとかも発散できるなって僕も思うんですけど、うんうんうん、はい、それ以上にステージに立つって気持ちいいものだってことなんですか？そう、あの今まで自分が憧れてきたステージの上なので、うん、そこに立てているっていう幸福感もあるし、はい、ただオケを流して歌詞を覚えて歌うっていう、はい、そのカラオケの披露というよりかは、自分たちで作ってきたパフォーマンスを人に届けられるっていう、そこの幸せなのかな、うん、照明当たって、うん、集大成を見せて、まあ、ファンの方も一体になってみたいな感じの、はい、うん、そうですね、うん、でやっぱ終わった後にライブ見たから、はい、明日仕事頑張るよって言ってもらえたりとかすると、うん、やっててよかったなってすごく思いますね。なるほど、うん、それはなかなかね、じゃ あゆりつんさんが紹介してたからステージに立ってみようと思ってもできるもんじゃないですけどでもあの、うん、やってみたいっていう要望をいただいたら、はい、結構あんまり今まで表には言ってなかったんですけど、うん、私のライブを見ていた子でちょっとバンドやってみたい、バンドを組んだんだけど、うん、ライブに出る機会がないっていう人とか、ちょっと女の子でも男の子でもいたんですけど、うん、自分もアイドルやってみたいからちょっと相談させてくださいとか、ちょっと後に続いてくれる子とかがいたら結構全力で相談に乗ったりとか、うん、一緒に事務所探ししたりとか、あ、すごい、ありますね。アイドルコンサルの側面もあるんですかでも自分で頼られる側になったんだっていう驚きはあったんですけど、最初は、すごい、私もバンドに憧れてライブハウスに通い詰めてきた人なので、うん、私もステージに立って、まあ、2年ぐらいにはなりますけど、自分もやってみたいって思って声上げてくれる人がいるっていうのが、まあ、その子にとっての前例になれてるので、うん、そうですね、ゆりつんさんみたいになりたいがあってから相談するわけですもんね。あとはその新人のライブハウスのスタッフで来てくれる子とかで、うん、
結構一からステージの右側が上手で左側下手だよとか、はいうん、音響さんと照明さんとこういうことを進めて今日ライブするんだよとか説明をしたりとかすると、将来はゆりつんさんみたいになりたいですって言ってくれた子がいて、うん、それもちょっと、あ、私も先輩なのかってちょっと自信を持ったりしつつ、別の日には私が先輩にいろいろアドバイスいただいたりとかもするので、うん、先輩だらけの世界なんで、ちょっと後輩がいるみたいな、うん、ポジション的には、うんうんうん、いやもう本当にライブハウスの真ん中にいますね。ディープかなと思いますね、うん、ライブハウスっていうもう概念の真ん中にいますねすごいな、コンサルも含めて、うん、じゃあ今回聞いてリスナーさんの中でステージに立つ側になってみたいなって思う方がいたら、はい、ゆりつんさんに相談してみるのもありってことですね、はい、あ、そうですね。私が例えばじゃあまずどういうライブしたいのっていうところから、うんうん、こういうイベントがあるんだけどちょっとやってみましょうかとか、あとはもう逆にはもうあの自分でライブをやってるんだけどワンマンやってみたいとかがあったら、うん、じゃあライブハウスの人ちょっとつないでみようかとか、なんか新しいことできたら面白いと思う、このムシャラジさんきっかけで、はい、そんななんか新しいイベントが発生したら僕めちゃくちゃ嬉しいですけどねあのライブハウスとかちっちゃいライブバーとか、うん、あと小さめの会場だとレンタル代がちょっと安くなったりもするので、うん、そこであのムシャラジさんのイベントとかねトークイベント、はい、ムシャラジフェスあできたら面白いですねいいですね、いいですけどお客さんが入るかどうかが不安でしょうがないですけどねムシャラジさんフェス、すごいな、本当ライブハウスのことはもう全部知ってんだな。いやまあまだまだですけどもね、うん、もう日頃勉強なんで、やっぱり趣味でバンド見に行くと、まあ、単純にバンドの音楽が好きだから楽しいもあるけど、やっぱりそのかっこいいな悔しいなとか、うんうんうん、わあこういう照明ずるいなとか、ほっとした勉強とか悔しさ覚えて帰るんで、はい、必ず、うんうん、今ご自身で活動されてるわけじゃないですか。やっぱり好きで見に行って、うん、例えば歌詞聞いて、あこのいい歌詞だな、何かこんなような歌詞書きたいなとか、うん、いい照明だな、自分のライブの時にも使おうかなみたいな感じのことは思ったり実際に実行したりするもんなんですか。そうですね、こういう感じの参考音源にさせてもらいたいなっていう曲見つけたりとか、うん、照明だと結構参考にさせてもらったりはありますね、うん、作者Q が結構青っぽい照明使うんですけど、はい、うん、ミラーボール使ってるアイドルさんが生えてたりとかすると、うん、あちょっと使わせてもらおうかなってオーダーに書いたりとか、はい、いつもよりスモークを、スモークっていうあの煙みたいな演出があるんですけど、うん、あれは光を見せる効果があったりするので、はい、ちょっとスモーク強めに焚いてもらおうかなみたいな、あのバンドみたいにみたいな、うん、そうするとメリハリがつきますね、うんうん、そのね、いろんなところのいいなって思う部分をどう取って、うん、どう取捨選択をするかで、やっぱりそのゆりつんさんらしさみたいなのが表現されるわけですもんね、うんうん、そうですね。だ結構自分で周りでもったいないなって思うのは、地下アイドルやってる同業者の子たちって、うん、多分忙しいのもあると思うんですけど、うんはい、あんまり他人のライブ見ない人多いなっていうのがあって、うんうん、でも多分見た方がいいなっていうのはすごい常日頃言っていて、まあ、私の場合ちょっと見すぎだろぐらいなんですけど、はい、とにかく対バンに出てる、うん、その日一日同じイベントに出てる人のステージを見たりとか、うん、今結構バンドのチケットとかだとそんなに高くなかったりするので、うんはい、ワンコインライブとかもね、アイドルもバンドもやってたりするし、そんな価格でも見れるんですね、うん、結構安くワンマンでも2000円とか、うん、なのでまあお金の価値観は人それぞれなんですけど、はい、実際に 3,4 時間ライブ見れてこの値段だったら行ってみようみたいなライブとかを見つけると、うん、またちょっと自分のステージにも活かせる学びがあるんじゃないかなとは思いますね、はい、なるほどね、うん、面白そうですね。ちょっと僕もね、うん、見に行ったことがないジャンルとかもあるので、あ、うん、ちょっと今度ゆりつんさんのやつ行こうかな。あ、ぜひぜひ、はい、むしゃらじ石川ですって言っていただけたらもう、うんはい、ご招待させていただいて、いやいやもうお金払ってみますよいろいろな演出も学んでっていうようなことをおっしゃってたので、今このアイドルベースでお話しされてますけど、言ってること経営者と一緒ですもんね成功事例から学んでちゃんとそれを反映するみたいな、うん、大学と大学院があのアートマネジメントっていう音大の公演制作とかの勉強するコースだったのもあって、
って、半分はもう職業病ぐらいの感じで、人のライブ見てても、あ、こういうやり方かみたいな、ずっとなんかちょこちょこ空き時間、そのバンドとバンドの転換とか、アイドルの物販に並んでる間にメモしてたりとかしてて、あ、分析もしてるんですね。職業病も多分あると思うんですけど、まあ、趣味と職業が一緒の環境にいられるので、そこに行くまでに時間はかかって、結構周りより遅れてはいるんですけど、25歳で地下アイドルというのは、でもまあ今胸張ってできてるかなとは思います、うん。すごい、そんな観点で見れるんだなっていうところも面白いなと思います。あんまりいないでしょうね。全部分かれたらこそっていうのもありますもんね。うん、やっぱりこうやってライブハウスに一番最初にハマったきっかけっていうのは、はい、このウーバーワールドを見たいっていう、で見に行ったっていうところからなんですか？ウーバーワールドですね、うん。一番最初のライブハウスがウーバーワールド。一番最初はそのウーバーワールドの大きなライブのツアーだったんで、ライブハウスではなかったんですけど、次にウーバーワールドのライブハウス見に行って行ってるので、そうですね、やっぱりウーバーきっかけかな、もちろんその前には多分 CD だったりとかで曲聴かれてるんですよね、うん、CD とあと音楽雑誌をお小遣いで買いましたね、うん、あで、うん、生で見たらやっぱり衝撃を受けたってことなんですか？そうね、あの、うん、私生まれて初めて見る有名人だっていうのもあったんですけど、生で音楽を聴くっていうのは、3歳からピアノは習わされていたんで、うん、クラシック音楽とかオーケストラで経験はしてたりとか、うん、まあ、あとうちの親が英才教育をしたかったのか分かんないんですけど、オペラを見に行ってたので、で私が将来音大入った時もオペラを見れる子になってほしいと多分思っていて、すごい、オペラとかクラシックは見てたんですけど、ロックを初めて見たのはウーバーワールドなんで、すごく感謝しています。すごいですね、親御さんのその音楽に染めようっていうのもちゃんと成功してる感じがしますし、それがゆえにロックに影響を受けるっていうのもなんかいいですね。父がボンジョビ好きで、母親が U2 とあとヘビメタ好きなので、なるほど、で弟がいるんですけど、うん、弟もトランペット吹いてる子なので、結構家族みんなで音楽好きですね、うん、音楽一家なんですね。やっぱり音楽一家ってちゃんと音楽でつながるんですね。みんななんだかんだ音楽好きなので、うんうん、私がそのちょっと人とは違う一般企業に就職してほしいとか、そういうこと強く言われなかったというか、信じてもらえているのかなっていう、それができる土壌がもうご家庭にあったんですね。そうね、うん、すごく感謝はしてますね、うん、ピアノもあったし、うんうん、でもね、ちゃんとそのね、自分の環境を生かしてるからこそ、ライブハウスの概念の真ん中にいるわけですもんね。まあ日々試行錯誤なんですけどね、うん、今もいろいろ趣味はライブですって言った時に、やっぱりこう、うん、見に行くのか演じるのかなって思われると思うんですけど、それを全部やってるっていうのは、はい、今回聞いてくださってる方も、あ、うん、一つの物事に対してって見る方向って一箇所じゃないんだなっていうことがすごい分かる面白い事例になってんじゃないかなって思います。ありがとうございます、うん、見に行く、ライブに実際立つ、あとライブ制作もするっていう、うん、主催者の日もあるっていう、うん、主催してみようってまず最初に思うってなかなかないですからね。そうですね、うん、自分でスタッフやってく中で、私もちょっとこういう趣旨のライブやってみたいなっていう、若手バンドだけ集めたライブを作ったのが一番最初かな、二十歳の時に、うん、主催の時はもうアイドルではなくてロックもうスタッフとしてですね、なので結構ライブハウスの人は、私の関わり方によって、私のことを名字さん付けで呼ぶ人と、演者としてしか知らない人はゆりつんさんって呼んだりするんで、関係性もちょっといろんな人といろんな呼び方されたりとかしてて、あれこの人どっちの方で会ってる人だっけってなりません？お客さんの前で私のことを苗字にさん付けで呼ぶ人とかいるんで、うん、スタッフの人だと、はい、で、あ、すいません今日演者の方だったみたいなのがあって、結構私のライブに来てる人たちは、私の苗字をもう知っちゃってるので、私のフルネーム隠してないし、割と居住エリアももう発表しちゃったりしてるんで、すごい、なんか結構個人情報もろ出し系アイドル、うん、
いや、現役の女の子のアイドルでそれってなかなか珍しいですよね。あんまりないんですけど、うん、まあ、わざわざ私の家の周りのね畑とかまで来る人いないでしょうって言って気をつけてくださいね。あの元気に暮らしてるので大丈夫です、はい、まあそんだけその概念の中心のゆりつんさんはいろいろプロデュースもしたことあるし出たこともあるしっていうのであると思うんですけど、うん、ライブハウス中心に活動していく中での夢ってどんなことが挙げられるんですか？うん、夢は最近よく言っているのはしばらくの間はまあ二足のわらじっていうのをの前例になりたいなとは思っていて、はい、まあ、すでに前例の方とかいるんですけど、うん、まあ、まずは一音大の大学院で勉強していた公演制作については引き続きやりたいなっていうので、まあ、仕事としてライブシーンでの制作っていうのと、もう一つは社会人バンドの人とかは結構世の中に多いんですけど、社会人とアイドルを天秤にかけた時にアイドルを辞めちゃう人っていうのは結構見てきたので、うん、社会人やりながらアイドルもできるんだよっていう社会人アイドルとしての活動の継続、この2つを二足のわらじでしばらくやっていきたいなと思っていますね。あ、まあ、ご自身が主催する会場だったりとか、うん、まあ、立つ会場だったりとかで、はい、ここ行きたいぜみたいな感じの目標ってあるんですか？制作で使ってみたいのは、うん、やっぱりゼップかなっていうのはあって、うん、そうね、私がライブで埋めたいなっていうキャパシティはまだちょっと小さいところなんですけど、うん、はい、まあ、渋谷とか新宿のアイドルはここでやると入るよねってちょっとライブハウスさんが何個かあるので、はい、そこは行きたいなと思っていて、うん、まあ、でもちっちゃいキャパなんでってなんか名前出すとちょっと申し訳ないかなと思って、うん、なるほど、あるんですね、はいはい、あの、うん、その界隈の方々はあそこのことだなって分かるようなことなんでしょうね、きっと分かる人は分かるかなっていう、うん、でも立ち位置によって目標の場所が変わるっていうのもいいですね、うん、そうね、結構現実的に数字を見ると変わってきますね。そうですね、うん、そのゆりつんさんが目指しているもの、まあ、今やってる活動も含めて、はい、ロールモデルというかこの人みたいにっていう人って存在するんですか？はい、あ、ライブパフォーマンスだと、うん、かっこいいなと思って最近見ている人はシークアスニードっていうバンドがいるんですけど、はい、うん、まあ、その子たちのライブ中の完全にもうボルテージ爆発でやっているライブの姿とか、はい、あとはあのメイクマイデーっていうバンドのボーカルのイサムさん、はい、うん、すごくかっこよくて、どのライブでも毎回違ったパフォーマンスをしているので、同じ曲でもこの前と全然違う、うん、きっとこの次も全然違うっていう、その場その場で感じたこと全部表に出してライブしているので、そういうところが表現力としてすごい尊敬してます、ね。うん、でやっぱり社会人しながらバンドしてる方っていうのは結構多くて、うん、表には情報として出ないんですけど、自分が生活のために会社に行ってますとか、はい、そういう方って結構裏では、まあ、ライブが終わった後に明日仕事だわって言って朝一だわって言って、はい、機材まとめてさっと帰る人とかがいて、うん、あ、両立してらっしゃるなっていう、尊敬してますね。かっこいいですよね、うん、ちゃんとこう、ね、自身がやりたいこともやりつつっていう、うん、ちょっとこうライブハウスっていう観点で考えたことがあんまりなかったからなんですけど、はい、うん、今お話を聞かせていただいた石川自身が、はい、このライブハウスの沼にはまるためには、はい、ゆりつんさんはここのライブハウス行ってみろみたいな感じのを強いて、まあ、トップ3なのか、はい、まあ、3つぐらい挙げるとしたらおすすめのライブハウスを教えていただくことなんてできますか？はい、5秒考えますね。はい、ありがとうございます、はい、はい、3つですね、まあ、トップ3というか並べ、はい、並列で3つ、そうですね、順位つけちゃったらですもんね、はい、まずはアイドルを見るならダントツで新宿侍さんかなと思っています。あの、私たちもほぼ毎月出させていただいてるんですけども、うん、各アイドルさんに対する愛情の深さがすごくて、店員さんたちの各アイドルグループブッキング、そのライブに呼んでくださる際に、うん、ものすごい熱量で毎回オファーをしてくださって、当日も入ってから出るまでもうアイドル愛たっぷりのライブ空間を作ってくださるので、うん、もうライブに行ったお客さんはもうアイドル愛にあふれた会場でアイドルのライブを見られるっていう、へ、曲を聴き込んで照明を当ててくださったりとか、うん、
バーカウンターも充実していて、クリームソーダ飲めたりするので、はい、飲食としても楽しめるし、うんうん、チケット代もお得なライブを組んでいたりするので、うん、初めてアイドル見る人とか、ちょっと気になるライブハウス探してるっていう人とかは、新宿侍さんはもうおすすめですね。うん、で、バンドを見るってなると、うん、照明がすごくかっこいいのが、うん、渋谷のサイクロンっていうライブハウスで、サイクロンとギャレットというライブハウスがくっついているんですけども、うん、照明がものすごいかっこいいですね。へー、そんな違うもんなんですね。すごく攻めた照明をしていて、レーザーも飛びまくるし、ライブ中にリズムに合わせてものすごいロックな動きをするんですね、光が。で、その照明さんも筋金入りのライブ好きでやってらっしゃるので、バンドとせっかくセットで演出も見るなら渋谷サイクロン、あとくっついてるギャレットかなっていうのは思います。そうで、あともう一つはお酒飲む方なんかには特におすすめで、渋谷のザ・ゲームっていうライブハウスですね。アイドルもバンドもどっちもイベント頻繁にやってるライブハウスなんですけど、うん、バーカウンターでショットがめちゃくちゃ出てきます。ライブ中にもうみんなすごい飲むんです、うん、で、あのコロナ禍でね、ちょっと最近は抑え気味というのもあるんですけど、はい、結構ライブを見ながらドリンク楽しんだりもできる、うん、おすすめの箱、ね、あーゴールドラッシュがある、あゴールドラッシュある箱は、あそこ全部ゴールドラッシュ以外はライブハウスなんで、うんうんうん、あそこ結構面白いです。地下1階から、はい、上の5階まで全部ライブハウスで、うん、でゴールドラッシュだけ入ってるんで、はい、あのライブに来たお客さん、アイドルオタクの人か、うん、ライブキッズの人、うん、演者、スタッフ、ゴールドラッシュのお客さんが共用でエレベーター乗ってるんで、ゴールドラッシュのお客さん、これ何みたいな、毎回降りる回間違えてライブハウス入ってきますからね。うん、そうそう、ステッカーがいっぱい入ってあるエレベーターですよね。あそこの2階が渋谷のゲームです。うん、あの音響がすごくプロって、うん、音響あのものすごい大きい音でライブ楽しめるので、うん、渋谷ゲーム音響がかっこいい。ゲーム行ったことあるのかな、なんか何回かライブ行ったことありますよ、うん、あじゃあ、うん、多分ゲーム知ってらっしゃるならもしかしたら行ったことあるかも、うん、ですか、ね、かもしれないですね。その何回だったかをちょっと今思い出せないんですけど、はいはいはい、うん、地下1階がチェルシーホテル、はい、1階がスターラウンジ、2階がゲーム、うん、3階がミルキーウェイ、うん、4階ゴールドラッシュ、5階がオーブっていうライブハウスですね。5階と4階と3階は行ったことあるな。おお、ゴールドラッシュも。はい、ゴールドラッシュも行ったことある。実は私、もう10年以上、あそこのね、当選ビルっていうライブハウスのビルには通ったり行ったりしてるんですけど、うん、ゴールドラッシュだけ行ったことがなくて。行ってないんですか？ゴールドラッシュだけ行ったことがないので、うん、美味しいらしいとしか知らないっていう。ちょっと行ってみますね、うん、美味しいですよ、使う時に。じゃあなんかそのだいたい友達だったりとかがライブをやってる時に行ってたりとかするので、もしかしたら共通してる人がいるのかもしれないですね。あ、共通の知り合いがいるかもしれない、うん、あ面白そう、ね、ぜひぜひ、ちょっと今日はあのリモート収録なんで、うん、ね、なんか今度ご一緒に、あの、ね、私サラババー行ってみたいんですよ。一緒に行きましょうよ、サラババー。あ、ぜひお願いします、うん、あの石川さんのあのむしゃらじ聞いていて、はい、うん、サラババーに行ったお話とか、はい、他にもあのラストアイドルの会とか、うんうん、特にさっきもちょっとリピートで聞いてたんで、ありがとうございます。いろいろね、またお話できたらと思います、うん、はい、ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっとじゃあサラババー一緒に行った話をまたどこか取りましょう。ぜひぜひお願いします。ありがとうございます、うん、いや、すごい楽しいお話でした。あ、こちらこそ、興味深かった、とても光栄です。ライブもね、どっかで行かせていただきますので、あ、ぜひお待ちしてます、はい、すみません、今日ありがとうございました。ありがとうございます。むしゃらじ、意思があっていろいろ考えていて応援したくなる魅力的なアイドルさんでしたね。ゆりつんさんの YouTube にはライブ映像もアップされているので、よかったら見てみてください。話題に出たね、侍でやっているイベントとかも見れますよ。会話の中に出てきたゴールドラッシュ、説明が不足してましたね。美味しいハンバーグ屋さんです。渋谷のハンズの近くなので、お近くに出かける際はライブを見てハンバーグなどいかがでしょうか。
こんな感じでインタビューさせてくれる方を募集しています。今回みたいにリモートでも収録できますし、直接お会いしてもどちらでもご希望に合わせてインタビュー可能です。お気軽に DM ください。どんな趣味でもお待ちしております。最後に Spotify でお聞きの方は番組フォローお願いします。評価もつけられるのでそちらもぜひお願いします。 Apple Podcast で聞いてくださっている方はあなたの感想をぜひレビューしてください。YouTube にもアップしているので聞きやすいものでお楽しみください。 YouTube ではエピソードごとにコメントを入れられるので、ゲストへの質問なども書き込んでみてください。そして新しく KKBOX という台湾初のストリーミングサービスでも配信が始まりました。内容は同じなんですけど倍速再生とかが使いやすそうなので、よかったらお試しください。どのアプリで聞いていただいても本当に聞いていただくだけで番組のサポートになります。あとはね、よかったら周りの方とかにね、新しい趣味見つけたいんだったらむしゃらじ聞きななんて勧めてくれたらさらに嬉しいです。それでは今回はライブハウスをいただきました。ごちそうさまでした。お相手は石川でした。バイバイ。